再接続に成功。今これ動いてんのか。私見ちゃったら止まっちゃうでしょ。一人が視聴中。自分じゃない？どうしたらいいかしら。これは今ですね。映ってはいるんですね。映ってはいますね。消えちゃう。途中で途切れちゃう。難しいね。やってみないとわからないね。どうしよ映ってる今。う。映ってます。6人が視聴中、7人が視聴中ということで、ちょっとなんかすいません、ネットなのかパソコンなのか、大丈夫かな。なんか時々落ちちゃうみたいですね。まあでも9人が視聴中になってるんでやりましょう。とりあえずはい。行ってみましょうか。はい。じゃあフェギー・モクリーという曲を、アイルランドの曲を、歌をやりたいと思います。はい。
しょうか。こんばんは。URL 変わりました。なんかね、ちょっとよくわかんないんですけれど、おそらく変わったんです。なんかね、この間に、OBS っていうアプリケーションが入ってるんですけど、それが勝手に切断して再接続とかしちゃってるような気がするんですよね。申し訳ありません。なんかそういうことが起こるかもしれないですけど、僕今吹きながらその切れてないかが気になりすぎてちっとも演奏に集中できてないんですけど、ちょっともうちょっとこっち来てもらってもいいですかね。はい、うん、切れてるんで、あ、そうね。切れてね。はいはい大丈夫そうですかね。ちょっと再告知した方がいいかも。これね、再告知をしてると、それで負荷がかかって落ちるとか起きないか心配なんですけど、どうしたらいいかな。そういや不安。固まってますよね今ね。これ大丈夫かな。ダメですよね。戻った。多分いじくるとってことやっぱり。怖すぎる。今日はね、ちょっとテストも兼ねてますので。やめておきましょう。告知をってことですよね。再告知をですよね。そうですよね。何かでもこれってなんか解決方法はあるんですかね。うちの回線は普通に光回線なんですけど、ニューロ光とかだから結構これ以上ないぐらい早いんですよね。何が問題なんですかね。パソコンもだいぶ上積みした MacBook Pro ですしね。音と画像が負荷がでかすぎるってことですか。そんなことはないですよね。皆さん結構普通にやってらっしゃいますもんね。私がやっておきます。ありがとうございます。ひろゆきさんありがとうございます。神対応。どんな子ですか。ちょっと見えない。小林ひろゆきさん。はい。ありがとうございます。すいません。ね、これね、やっぱり動画は普段最近外でライブやるライブ、お客さんをかなり絞って配信ライブっていうのはもう、一般的なんですけれど、かなりの数スタッフさんがいらっしゃって、カメラね4カメ5カメって大体は演者よりスタッフの数の方が倍ぐらい多いぐらいな動画が絡むと、どうしてもそうなって配信になると YouTube の問題なのかな。再接続に成功っつっても同じことですよね。大丈夫かな。すいません。ちょっと動いてることを信じてホイッスルのセットやりたいと思います。はい。ホイッスルとバーロンでセット、ジグのセット。
ないのかな。大丈夫かな。次もやばそうな。時々途切れます。申し訳ございません。これ要リサーチですね。これ今日 YouTube 使ってますけれど、他のサービスの方が途切れないのかな。あ、でもパチパチってことは聞こえたってことですね。ありがとうございます。ありがとうございます。石川さと子さん、なんて方が。いや恐ろしいですね。同業者見てたりされるんですね。いや今日は、10月の29日、はい、木曜日なんですけれど、まあこれ一応さっきね説明したありがとうございます、ツイッターとフェイスブックとリンクを貼っておきました。ありがとうございます。ありがとうございます。赤嶺風さん、たまたま発見。こんにちは。こんにちは。アイルランドからです。ありがとうございます。いやアイルランド今何時ですか。なんだろう。普段ライブって時差ありすぎてあんまり見たことないので新鮮。ライブなのですね。そうなんですよ、本当に。素敵です。ありがとうございます。石川さと子さん。今、7時間遅いってことは、そうか、朝っていうかお昼ぐらいなのかな。ありがとうございます。見てます。ADPRR さん。おかげさまで僕は元気です。そうですね。本当元気ですね、多分ね。まあ、病気になるような生活してないですからね。非常に、なんていうか、自由にのびのびというか、仕事がないんですけどね、あんまりね。はい。りょうさんですね。長谷部りょうさんね。ありがとうございます。まあ、今日僕は昼間はですね、明日からまあ3日間山梨にキャンプ行く、その準備をひたすらして、ひたすら車に荷物詰め込んでました。もうそれで気がついたら7時になって、配信だみたいな、そんな流れでしたけれど、まあ、ね、明日はのんびりできるのかな。めっちゃ寒いみたいですけどね。夜中 1.2 度とか言ってましたね。死ぬかもしれません。元気だったの今日までかもしれません。わかりませんけど。次の曲いってみましょうか。ギター僕弾くやつですか。そうです。ください。よいしょ。もう公開リハーサルみたいな感じぐらいね。全然合わせる時間もなく今に至ってしまっています。チューナーってあります？これね、でも動画配信やってる皆さんは一体何をどうされてるんですかね。そういう情報あったらこれやりながら皆さん改善してやってらっしゃるんですかね。もういやそういう意味ではなくて、サービスは何を選ばれてるのが安全なのかという情報があったらお寄せください。こうちゃんのギターはテニスのラケットだけかと思いきやびっくり。そうですね。あと3日で4周年おめでとうございます。その通りです。はい。なぜご存知？すごい。結婚4周年というね。まさかキャンプしてるとはね。そうですね。テニスしてるんですけどね。もう少し大きい声で喋ってほしいです。すいません。そうですよね。多分これ今日はですねマイク1本でやってまして、なのできっと楽器の音量と声の音量のバランスを取るのが難しいんだと思うんですよね。楽器に合わせちゃってるので僕ら声を張り上げないとダメですね、今日はね。はい。じゃあ、ジグソングス3つの、アイルランド語の曲、歌を、やりたいと思います。はい。行きましょう。
うん。今日の構成だと歌物は難しいかも。バランスが難しいってことですかね。そういうことか。声がちっちゃくなっちゃうかな。声が通らないのかな。ギターバウロンなんだろう。どういうバランスですかね。ありがとうございます。パチパチはですけれど。これもやってみないと分かんないですね。実際にはそうか。そうすると、マイクを複数立ててとか。歌が楽器に負ける。なるほどね。そういうことか。はい。歌が楽器に負ける。歌用は歌用、楽器用、楽器用。いやー、難しいですね。本当にね。じゃあ。歌が楽器に負けるか。特に楽器が元気な歌物がやばいってことですよね。そうですよね。そうしたら大丈夫です。今日残りは割と歌物は、楽器が静かなやつかな。あと3セットぐらいとりあえずやってみたいと思いますけれど。違うよ。今ね、無印良品アイルランドの音楽かかってますけれど、もう一回そのカポでチューニングした方がいい。そうそう、アイルランドの BGM シリーズ3枚目が絶賛かかっております。また僕が無印良品の店内でちっとも買い物に集中できない、季節がやってきましたっていう感じですけどね。その中からではなく前の古い録音の方ですねからマーフィーズホーンパイプっていうのとムービングクラウドっていうのをフルートでやりたいと思います。よいしょ。ワン、ツー、ワン、ツー。
かな。止まってなさそうな感じですね。素敵な時間ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ。はい。いやー、なるほどね。結構でもこのチャットとのやり取りっていうのはいいですね。タイムラグは多少あるんでしょうけれど、なんか途切れることはなくなりました。やった。ということは基本あれなんですかね。僕らが一切アクセスしてはいけないっていうことですかね。自宅の Wi-Fi に負荷をかけるなっていう話なんでしょうかね。チャットでね。はい。もう音声と皆さんのチャットを読むと、このやり取りにできるだけ絞った方が良さそうですね。いやー、今日はそうですね、昼間、荷物を詰め込んでからうちの庭に柚子の木があるんですけれど、その柚子を明日持っていくために、積もうと思ったら、柚子がもう高くなりすぎて、上の方脚立の一番上に乗っかっても届くか届かないかぐらいになってたので、そこをバッサバッサとね、高さを制限するために切ってたら、バケツ2杯分ぐらい柚子が取れてしまいました。音も良かったです。マリちゃん可愛い来てますよ。これ後に残るんですけど大丈夫ですか？はい。励みになります。はい。でもその柚子を切ってる時に今日暖かかったんで、もう蚊がめちゃくちゃいて、すごいボコボコですね、首が。まだボコボコ？なんかさっき見えて面白かった。はい。もう顔がね3箇所ぐらい刺されてお岩さんみたいになってました実はね。上の人も可愛い、ありがとうございます。はい。残り2セット。もう今日は冒険はあんまりしません。何回もやってるレパートリーの中からになりますけれど、僕が、アイルランドの音楽をやり始めたきっかけのセットになります。ジョセフィンズ・ワルツ、が間に入ったI Caught It a Big Girl っていう曲を、ちょっと歌物なんですけれど伴奏静かめなんだから。私前行けばいいの？ちょっとそういうこと関係ない？でもギターも一緒にでかくなんですか？やってみましょう。静かめに弾きゃいいんですよ、ギターをきっと。弾けるかな？弾かない？やってみましょう。頑張る。はいよ。To the
ってないことを祈るばかりでございます。次で、最後の曲になりますけれど、一応ね、先冒頭にご説明しました文化庁の、遊びに行きたくなった。うちに？ここに？ここに？どこですかね。その文化庁の事業計画書にはですね、月1本ペースで配信やりますって書いちゃったんですけど、ちょっと練習にまたやろうね。ちょっと今日ね、あれだったね。今日はこんな感じになりましたけど、まあもしリベンジさせてください。はい、そうですね、ゆるい感じですが、こんな感じで配信を続けていけたらなと。ちょっとなんか勝手にシリがそうかなと思ってましたって反応してます。何なんですかね。また来月もやれたらと思います。ご覧いただければありがたいです。ラジオはラジオはね、今週土曜日、アップする予定です。今日この後僕が、収録を無事終わらせて予約投稿できれば土曜日の朝8時にアップされます。できないと山の中でアップできませんっていうことになるので、頑張ります。これ終わり次第ご飯食べて録音してやります。ここで告知してしまうと、そのポッドキャストの次のゲストがですね、アイルランドの、音楽とダンスをなんていうのかな、広める団体で CC っていう団体がアイルランドにあって、その日本支部ですね、 CC ジャパンの、現会長さんで、その CC ジャパンを立ち上げたメンバーでも、あられる山下理恵子さんがゲストです。はい、今までポッドキャストをご覧じゃない、お聞きいただいている方はね、お分かりでしょうけど、一人のゲストにつき大体こう3回に分かれて、過去、現在、未来みたいな感じでやってるんですけど、いや、さすがね、山下さん、過去が膨大すぎて濃すぎて、過去だけで2回分ぐらいいって、現在と Q&A3 回目みたいな、そういう感じで、非常に僕は個人的には面白かったです。こういうふうにCC ジャパンという、団体が立ち上がって、そして、日本でアイルランドの音楽とダンスのこのコミュニティの基礎が出来上がっていったんだなという話がね、結構生々しく、そして山下さんが、長くドイツとかアイルランドに滞在されていたわけですけど、何年もね住まれて向こうで仕事をされて、その間の、お話とかたっぷり聞けますので、よろしかったらお聞きください。ポッドキャスト箱舟ラジオですね。そうか、もうリンク変わりまくっちゃったからこの概要には何もないんですけど、基本的にそういう今回の配信もそうですし、ポッドキャストとか、あとレッスン動画シリーズももうちょっと、編集して早く出さなきゃって感じですけれど、LINE の公式アカウント、僕のトヨタ構造の、LINE 公式アカウントの方で発信してますので、そちらの方をぜひチャンネル登録してください。あとこの YouTube のねチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。これ今日すごい714人に変わってる。ありがとうございます。いやちょっと前に700人超えたんですけど、やっぱりね配信ライブやるとパパッと10人ぐらい増えますね。堀さんから良い音で聞こえてますよ、楽しいです、ありがとうございます。よかった。そうなんです。4月からね、そのレッスン動画シリーズやり始めた時は400人ぐらいだったんで、300人ぐらい増えてるのかなっていう感じですけど、もう300人増えると、この配信は非常にやりやすいシステムになってますんでね、ぜひよろしくお願いします。こんなところかしら。次回配信、このライブいつやれるか、来月やりたいなと思いますが、
あとうんすいません、その概要にないんですけど、もしよろしければ、投げ銭お願いいたします。この夫婦揃ってミュージシャンっていう、家の、この時代のこの状況の懐具合っていうのは皆さんのご想像の通りなかなかひどいもんですので、ぜひご支援いただければ助かります。じゃあそんなとこですかね。大丈夫ですか？最後の1セットをやりたいと思います。スローエアそういうコードはなかったと思いますよ、きっと。はい。あるよないです。ないです。はい。絶対に出てきませんので。はい。そうオライリーの墓っていうスローエアから始まって、アビーリール、固まってる？まあ大丈夫かな。大丈夫。なんだっけ、最後。バックス・オブ・オランモアという曲で締めくくりたいと思います。はい。
これで、終了したいと思います。ご覧いただいた皆様、あとURL 変わったよとか告知していただいた、小林宏之さん、あと音質のご報告も本当に助かりました。皆さんありがとうございました。このアーカイブ残ることになってるんですけど、どうなってるのか非常に恐ろしいんですが、いっぱい来ております。村瀬渉さんありがとうございます。M カーターさんすごかった、ありがとうございます。タッカンマリさんマリさんつながりはいビオラ弾くタッカンマリさんかな、違うか。ウェルダウン Thank you 佐藤が笛も歌も素敵でした、ありがとうございますということで、またお目にかかりましょう。どうもありがとうございました。ありがとうございました。